がいいかなと。カニンガム、なんかバンクもっと入れてもいいのかなという感じがします。リブはまあメインセールまだバックインと入ってきてるので、まあそうやね、もうちょっと上開かせてもっと中に入れてツイストさせて走らせてもいいのかなという感じがします。でね、一回返せますか？